ちょっと待って、耐えてみるか。耐えてみよう。はい、ちょっと待って、シートベルト危ない。大丈夫、後ろ。うん、大丈夫。出るね、後ろ。車がなかなか止めてなかったけど、後ろの車が邪魔だったのかな。出ます。後ろ立つ？はいはい。そんなことない。他の番号は多分全部埋まってるから、ここほら24時間使えるから、貸せないんでしょ、それは。よく埋まっちゃってる場合。だったら、近くで止まるよ。車来てるよ。あ、待って。とりあえず。私、出ようか、一回外。ちょっと待って。危なくない？あ、大丈夫。ここをまず出たいんだよ。後ろは、歩行者しかいないから、こっち見たか。今チャンス。なんだよ、もう。まあ別に、あ、梅ちゃんもいる。いや、秋っぱさん悪くないから、これ。あのね、何が起きたかっていうと、しかもさ、無断駐車ってやばくね、あの車。そう、秋っぱさんで予約した駐車場なんだけど、これは？これ何？なんか近く？いや、ここにも駐車場あんの。いいいい、もうあそこまで行くよ、江ノ島まで。ああ、まあそれでもいいか、なんか上限超えてもなんたらかんたらっつってたもんね。うん、そう、秋っぱさんで予約したところが勝手に止められてて、でよくある、その ABCDE、ね、予約してない人が勝手に止めてて、でそんで C だったんだけれど、我々がね C だったんだけれども、チアクル側止まってたから、やっぱ、まあ、例えば A の人かな B の人かなって思ったら全然違う人で、予約もしてないんだ。そうそうそう。だから一個考えられるのは、まあそこが止まろうとしてあそこしか空いてなくて、ここいいんじゃねって止めたのか。やばそうね。でもそうするとどっちにしても、あれ料金今発生しない状態になってるから、あそこに止めてる時点で、無断駐車もいいところで、早くオーナーさん来て取り締まった方がいい。警察呼んでもいいけど。ちょっとバックするね。あ、もうそれ以上危ない。うるさい。じゃあこれ左行っちゃうか。うん、そうだね。だから要は秋葉さん悪くないんだけれど、いや、こんあメール来たね。こんなこと初めてよって感じじゃん。めっちゃ人多いな。秋葉さんどこだっけ。だからあなたの登録したメアドに送るって聞かれた。あー、来た。これだね、緊急案内が来たね。対応早くてすげえな。せっかく来たんだから遊びに行きましょうよ。なんかあとキャンセルするって言うかな。あ、いいよいいよ。もちろん俺はどっちでもいいやってなって遊びに行きます。最悪どっか駐車場止めてなんかちょっと遊べばいいかなと思った。返金してもらってキャンセルしたらって。いやいやいや、遊ばす。だからなんか、あちら様がそういう対応でいいよっていうのは、じゃあお言葉に甘えて、今日近くで止める。あ、そう、空いてればいいけどな。空いてるだろ。空いてると思う、この時間だから。うん、ただあそこのタワーなってるところはいいや。立体駐車場ってないのか。あそこ探ししか時間制限あった気がする。あそこはやめた方がいいと思う。あの奥だな。うん、奥だよ。あ、いいわ。なんてやつだ。上脚立抜けてたから、なんだろう、業者？業者っぽいね。業者だったらわざと人の金で止めやがったって気持ちになる。大八郎だと。だから多分 A と E は夜来るんだろうな。まあ、夜からもう来て戻った感じだ。だって止めてなかったらこっち空いてるんでっていうご案内になる。まあ、A は確実にもうだって予約する時点で埋まってるからありえないじゃん。絶対嫌だけど。A 止めたくない。無理だわ。来ないよな。来ないでしょ、ここ来ない。ああ、そういうこと。これどうなってんの。でもあんた、右。あ、だっけ。うん、これ右でいいか。混乱してきた。いつもと逆ルートだからわけわかんなくなってきた。ゼブラゾーンと思っちゃう。はぁ、マジかよ。いやひどいね。やってくれたよ、マジで。マジ強い。1万ぐらいの罰金を希望する。うん、ただそれぐらい取られると思う。で、無断どういう請求になるんだろう。
確かあそこの駐車場自体に書いてあるじゃん、無断使用した場合はいくらの。っていうか無理だよ、どっちにしろ。だってそのあなたの言った通り番号ないんだもん。だって1から10ナンバーで振り、あの番号あるわけじゃん、うん、その番号ない、あるわけないもん。だって ABCD なんてさ、秋葉さんで払ってんだから。いやだからありえないよ、うん、だから、うん、あの車は今の現状だと無断駐車、金が発生しない状況になってるから、うん、秋葉としても笑えない状態で、うん、あの場合では秋葉の方にもそういう保証でちょっと入ってくるのかな、入んないのかね、わかんないけど、なんかそれもないんだったらちょっとかわいそうだなと思ってしまう、うん、わあ、まさかこんな、ここの駐車場でもそんなトラブルが起きるとは。これ以下に勘弁してくれよ、マジで。まあ別にいいけど、うん、秋葉さんがかわいそうなだけだけど。マジか、結構くんだくんじゃないの。 2万ぐらい取ってもいいと思うよ。結構来ると思うよ、徹底すると思うからさ。まあナンバーもさっとこっちが教えて、車種も教えたからさ、うん、後日請求できるからね、うん、あ、なんだったら証拠写真撮って送ってあげてもいいけど、いや、そっからだって警察に相談してさ、住所分かるじゃん、持ち主特定してもらえるじゃん、ことはこと、無断駐車だから。だからただでいいやって考えなんじゃねえ。料金踏んだく、料金だって、そんな人生甘くねっすよ。他人の金で止めてんだよ、あいつ、赤の他人の、うちらの金で。疲れば死ねって思っちゃう。その前に秋葉さんに謝れよ。と思って、車おかしいなと思って、うん、いやでも A と、じゃただ C と E がすでに止まってたじゃん、うん、車が。その時点で止め間違いは絶対ありえねえと思って。止められるかなこれ、ここで渋滞してんだよ。めったに、うん、意外とやばかったかね。まあいいや、別にここ歩かないから今日もえ、ここ歩かないから今日。あれ公園行かないの、芝生の、あっちの方。ああ戻ってってこと、うん、ああいいよいいよ、それは全然、違う戻るときここ通んないからさ、ったし。ただ混んでるな今日。やべえ、でも出る車も多いし、まあね、これが止められて出てきた車の、おお、クリーニングの運んでる車だ、すげえな車の中、うん、これ登録しとこう、ロケ車みたい。やってくれたよ、マジで。でも、私がさ、あれ、メールでピロピロやったじゃん、警察呼んだ。あれでさ、あれ、大丈夫、あれ、どこにやったっけ。まあ、いや、後でやるか。うん、後にしないで。今、気が立ってる時にやると、いろいろ面倒よ。いや、あそこで、冷静に登録せよ。AI の返答って早いなと思って。すげえ疲れてる時にやってくれてるんですよ。こっから行くのまずったかな。いやでもどっちから行っても変わんないんだよ。ちょっとすみません、前ちょっとギロチンになってるかもしれない。まあ、これもしかしたら運よくギロチンになれなくて行けたのもまた運が良かったのかもしれない、うん。見てないから分からん。結局そこオーナーさんに電話するって言ってたじゃん、うん、あそこのオーナーさんがどれぐらいの設定をしてるか。でも大体ああいう罰金って1万から2万ぐらいが相場じゃない、無断駐車って。少ねえ、いける、ナイス。出てくる車多いから、うん、まあ別にいける。みんな手前で止まっても奥まで行かんといて。ここの動画撮れるし。すごいね、静岡からどれあれなんだ、ツーリングできたんだ。あーもうでも綺麗だよ、雨上がりで。あっちのくそ頭当たらかない、三浦半島。
だ信号がこっち早くなん早いのかな早いけどいけねえんだ早いけどうるさいよ犬いるからって吠えないの、あともうしたんかなこのタワー行けなさそうだねうるさいそう言われたらだんだんうちもトイレ行きたくなってきちゃうすげえ来てよそぐるまであそこの神社のトイレ行こうおトレノって書いてあるなんだあれすげえお、いけるでも車もきついねいやでも行けそうだね次のターンこのターンでそうだよ左折の車が多くなければいや上に行くけどな別にギロチンになっても痛くないこれでただバイクの人たちはどれぐらいかバイクが行ってくれればそう行ってくれないんだとちょっとケツが出ちゃうから、うん、いやでも行ける行けるきついかな結局またダメかいやこっちに流れる車もまあいけるなこれぐらいだったら右折信号だぞ今どこでいい信号変わっちゃう。